車検のコバック福岡新宮店田代です。コバック福岡新宮店では安心安全なカーライフをお客様に提供するために大変お得なキャンペーンを実施中です。まずは初コバのキャンペーンを紹介いたします。当店に初めてお越しのお車は車検に関係なく1台100円で車のオイル交換をさせていただきます。大変お得になってますのでお気軽に当店へお越しくださいませ。さらに当店で車検のご予約をしていただいた方はオイル交換が継続でお得になるニコニコカードをお渡ししております。こちらのカードをお持ちのお客様にはお車のオイル交換を1リットル100円でご提供しております。詳しくは当店までお問い合わせください。車検のコバック福岡新宮店では安心安全をモットーに安心して乗れるカーライフを提供しております。ぜひどうぞお越しください。よろしくお願いします。